いいよいいよ。気にすることない。うん。で前が平沼こう。あ、出てくれ。よし。見てどいて。やって。じゃあこう真ん中にストンって叩いて。そうそうそうそれ。それぐらいでオッケー。細すぎるかな。
いい匂いする。こっちも来てます。いただきます。特におすすめ。うん、なんとか焦げやすい感じ。もう一個ちょっとやってくる。火のやつやってくる。火のやつやってくる。ちょっと。すごい。すごい。おしゃれな造花ってだってこういう男性だったり。おしゃれ。66で。おいしい15。ありがとう。